4コーナーをカーブして、さあこれからです。最後の追い比べ、先頭はアスコットシュール。アスコットシュール先頭、あと 200m、 先頭はアナ。アスコットシュール必死に追いすがります。一気にカタノスイス、カタノスイス、もう一伸び、カタノスイス、カタノスイス。1着、2着にはどうやらアナ、カタノスイス見事一番人気に応えました。
4コーナーカーブから直線コースに向きました。ここで先頭は宮城ロドリゴ、宮城ロドリゴ先頭、2番手は宮城ロドリゴ、宮城ロドリゴいっぱいになった。さあエイシンプレスト一気に来た。残り 200m 一気に後続がやってきた。エイシンプレスト必死に追う。2番手はエイシンプレスト、カテアノゼウス、この馬で決まりか。カテアノゼウス1着、カテアノゼウス完勝。カテアノゼウス1着、2着はエイシンプレスト、これが世界の実力だ。カテアノゼウス
最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。ここで先頭変わりました。先頭はウィズアンティシペーション2馬身ほどのリード。しかし後続の手応えもいい。2番手は肩のプロテクター、ウィズアンティシペーション1着。ウィズアンティシペーション完勝。ウィズアンティシペーション1着。2着はピンボロア。勝ったのはウィズアンティシペーション。見事な勝利です。最後の追い比べ、先頭は肩のクラシック。しかし後続の足色もなかなかいい。残りあと 400m、 長い直線、ここからどうか。肩のクラシック、先頭差はほとんどない。あと 200m、 肩のクラシック先頭だ。しかし後続の足色もなかなかいい。大車パラル、最内から一気にスラマに3頭ほぼ同時の入線です。これは大混戦、大激戦になりました。大車パラル1着、2着は微妙です。勝ったのはハイシャパラル。見事な勝利です。第4コーナーをカーブして、さあ直線コースに入りました。先頭変わって肩のキャット、残り 200m、 一気に後続がやってきた。シルクブラボー必死に追います。肩のキャット、差を広げる2番手はシルクブラボー。完璧です。圧倒的な強さを見せました。肩のキャット、1着、2着はシルクブラボー。これは桁外れの強さだ。肩のキャット。さあいよいよ直線の攻防、最後の追い比べ。先頭はスイートスウォード、スイートスウォード先頭。あと 200m、 スイートスウォード先頭だ。しかし後続の足色もなかなかいい。ナックルネイル抜けた。肩のプレス食らいつく。ナックルネイル大激戦のゴール前。これは写真判定です。これは際どい勝負。ゴールの瞬間もう一度 VTR で確認してみましょう。
最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。あと 200m、 一気に後続が襲いかかってきた。残り 100m、 ブライトコンダクト、ネバル、一気にリードバイ、一気にサンライトクラウン、ブライトコンダクト、大激戦のゴール前、果たしてどっちが勝ったのか。これは際どい勝負。ゴールの瞬間もう一度 VTR で確認してみましょう。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。ここで先頭変わりました。先頭はミッキーリコール。あと 200m、 先頭はカタロゼウス。ミッキーリコール必死に追いすがります。ミッキーリコール追いすがります。やはり強いカタロゼウス、カタロゼウス、カタロゼウス。1着、2着にはどうやらサラファン。世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。カタロゼウス、まさしく日本が世界に誇れる馬です。Thank you.
Thank you.
第4コーナーをカーブして、さあ直線コースに入りました。あと 200m、 一気に後続が襲いかかってきた。カタノスカーレット頑張れるか。ジャッツザプレンティ先頭、カタノスカーレット迫る。ジャッツザプレンティゴールイン。ジャッツザプレンティ1着、2着にはどうやらカタノスカーレット、ジャッツザプレンティ見事な勝利です。4コーナーをカーブして、さあこれからです。先頭変わってシミラクル、残り 200m、 シミラクル余力は十分。さらに引き離していく。2番手はシンボリクリスエス、シミラクルボールイン。シミラクル1着、2着にはどうやらノーリーズン。やはり人気薄での一発ならこの鞍上というところか。勝ったのはシミラクル。
Thank you.
Thank you.